はいどうも、ジンリコです。今日、チェーンソーマンシールウェハース開封していきたいと思います。この前、幽霊の悪魔というちょっとね、マイナーなところあっちゃったんで、ちょっと今回は、電磁とか、ね、マキマさんとか出てほしいです。いきます。せーの、ドン。まさかの、こちらですね、マキマさんのデビルレアでございます。やった。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。